世界一エモい。違う。1万人が動いた理由だ。2011年、九州新幹線が開通。告知はたった一つ。通過する瞬間に手を振ってください。それだけ。でも集まった人、まだ人。終わらない。鹿児島から博多まで途切れない人の波。カメラが捉えたのは一瞬の奇跡。250km、1525人。誰もが笑い、誰かが泣いた。なぜか理由はわからないのに、この光景が世界を動かした。カンヌ国際広告祭金賞。でも本当の価値はそこじゃない。あの日日本はつながった理由なんていらなかった。